皆さんこんにちは、中野博史です。本日はローイングエルゴのより効果的なトレーニング方法、漕ぎ方についてこちらの動画で共有させていただければと思います。ローイングエルゴは3つの運動を1つに凝縮させた運動になります。1つ目はこのように膝を曲げて伸ばして、足を曲げて伸ばしてという、膝、太ももの前ももだったり後ろももを鍛える、ウェイト種目でいうとレッグプレスのような運動になります。で、2つ目が、股関節、腰をこう前後に上半身を開いたり閉じたり開いたり閉じたりして股関節周りの筋肉を鍛える運動になります。こちらはウェイト種目でいうとハイプルだったりデッドリフトだったり、そのような、運動になります。で、3つ目が、腕を伸ばして曲げる、伸ばして曲げる、背中、肩甲骨を開いて閉じる、開いて閉じるのような背中の上の部分、先ほどは背中の下の部分だったんですけど、今回はこの背中の上の部分を鍛える運動になります。ラットプルン、ベンチローとか、そのような運動になります。この3つの運動を1つにまとめて凝縮させて一度に鍛えるというのがこのローイングエルゴの魅力的なローイングという動作になります。これが結構難しいです。で、これよくあるローイングの、もったいない漕ぎ方としては、2つ目 の、 その股関節を使わない漕ぎ方、膝を曲げ伸ばしはしていって腕も曲げ伸ばしはするんですけど、2つ目の股関節を使わずにずっと後ろにいる、この漕ぎ方ですとどうしてもそのハイプルやデッドリフトで鍛えた時のような股関節の筋肉を うまく使うことができないので、ぜひこのように上半身をこう前後に振って体全身を鍛えるように漕ぎ方をしていただけると、より効果的な効率的なトレーニングにつながると思います。で、2つ目なんですけど、こちらは膝の曲げ伸ばし、股関節も使って脇も肩甲骨も3つ使ってはいるんですけど、連動性がちょっと少ないという、これも結構もったいない漕ぎ方になります。膝の曲げ伸ばしとこのハンドル、グリップが胸の当たる時タイミングを実際は一緒じゃなくていいんですけど、できるだけ近づけるように漕ぐと連動性が増しますので、ぜひそれを試してみてください。足の伸びきりとハンドルが胸に当たるタイミング、これができるだけ近ければ近い方が楽だ、一度に漕げてより効果的になると思います。練習方法としてはこのように膝をちょっとだけ曲げて胸にグリップを当てるのタイミングを合わせる、で、それをどんどん膝を大きく曲げていっても伸びきりと胸にハンドルが当たるタイミングが近しいようになるように、このように練習していくとその一連性、連動性がより向上すると思いますので、ぜひ試してみてください。もう一つもったいない漕ぎの例として、漕ぎ終わった後に一回腹筋でこうやって戻らなきゃいけないんですけど、この腹筋でこう戻るっていうのをやらないでそのまま戻りながら前に出てしまう人がいます。こうするとどうしても漕ぎ出しの時にこう頭が前に行く、お尻は後ろに行くというちょっとぎこちない感じになってしまって余計に疲れてしまうので、できるだけ、漕ぎ終わった後に最初に頭を前に、ここで最後の最後でこう頭を前に出すんではなくて、漕ぎ終わった時に頭を前に出してからフォワードする、前に出る、この時に膝はピンって伸びきらなくていいんですけど、若干曲げてていいんですけど、若干曲げてた時にはもう、膝グリップが膝の前を超えてるように、で、その後にコロコロコロと前に出ることができれば純粋に漕ぐことに集中できるというか、漕ぐことに力を使ってあとは休めるので、ぜひ漕ぎ終わったら腹筋でも次は戻るんだっていう、そこにもちょっと集中して背筋で漕いで腹筋で戻る、それをちょっと集中してやっていただけるとより効果的でよりスコアが出ると思います。以上、ローイングのエルゴの、効果的なやり方になりました。ありがとうございました。